元衆議院議員の杉村太蔵氏が20日放送の東京 MX バラ色ダンディに出演し、自身の成り上がりストーリーを明かした。番組では忘年会で同僚や部下に一発芸を強要した場合にハラスメントとして民事責任を負う可能性や刑法223条の強要罪に該当する可能性があると弁護士が解説した話題を取り上げた。杉村氏は肝に銘じないといけないのは強要になり大変な問題になりますときっぱり、一方で私なんかノリノリでやっちゃうタイプですと明かした。かつて証券会社に勤務していた杉村氏は、私やります、と踊ってバーンと盛り上がった。カラオケも一発目に歌わせてくださいと言って歌いました。そしたら部長が、多蔵ってやつは面白いな、今度の出張に連れて行こうぜとなって、どんどん出世してついに国会議員にまでなったわけですよと話した。そうした経緯を踏まえ、一発芸を強要だから嫌だと言った人は相当ムカつくだろうね。仕事じゃないところで評価されやがった。